はい、みんな、ちょっとすみませんですけど、久しぶりに動画を作ってませんから、しかし、その動画に、僕の、夢の、話をかけたいと思います。僕は、日本語上手になりたい。JLPT1 の取りたい。それをずっと考えてますね。現在今年この月曜日から日本人の先生とフリートークをのんぶりやってますね。ずっと文法とか言葉勉強してんですけど、話すの方はちょっと下手です。そしたら日本人のように日本語を使いたいと思いますから、その動画にも自分の日本語能力を見せたいと自分に後で自分で見たいとためにその動画作っていますね。皆様僕のこと応援してください。後でもっと上手の日本語を見せるために頑張ります。バイバイ。